くしゃみは我慢すべき？実は体に爆発的な圧がかかっていた。人前でくしゃみをするのが恥ずかしくてつい我慢。でもそれ危険かもしれません。くしゃみは時速 150km 以上の空気を一気に排出する体の防御反応。それを無理に止めると内圧が耳や血管、脳にまで強くかかる危険があります。海外ではくしゃみを我慢して鼓膜が破れた首の血管が裂けたというケースも実際に報告されています。一瞬の我慢が大事故につながるかも。くしゃみは我慢せず、ハンカチや肘でマナーよく発散しよう。健康と礼儀、どちらも大切に。